本日はスイカということで、今回はスイカの育て方ではなくて、まるで葉っぱの模様がスイカのように見えるスイカペペコとペペロミアアルギレイアについて、植え替えの方法と簡単に増やせる挿し芽水挿しの方法や水やりの方法について解説をしていきたいと思います。本業は野菜作りなんですが、最近こういった観葉植物などを育てる園芸にも興味が出てきて、とにかく種類が豊富なことと見た目の可愛らしさがとても癒しにもなるのでハマりつつあります。このスイカペペの名前もそうですが、葉っぱがスイカに似ているという可愛らしさから即決で購入しました。ということで早速やっていきます。まずはこのスイカペペですが、学名はペペロミアアルギレイアと言います。日本ではスイカペペロミア、英語圏ではウォーターメロンペペロミアと呼ばれていて、共にスイカの名前が使われています。なので日本ではスイカペペの愛称で呼ばれています。このペペロミアアルギレイアですが、俗名でもあるペペロミアはギリシャ語で胡椒に似ているの意味があり、種小名であるアルギレイアは銀色のという意味があります。なのでその縞模様は銀白色で、とても綺麗なのも特徴の一つです。原産地はブラジル南部、熱帯アメリカや西インド諸島などと言われていて、暖かい環境で乾燥には強く、逆に寒さや過湿には弱い植物となります。ペペロミアの名が付く植物はアルギレイアの他にも1000種類以上もあって、日本には明治の中頃に入ってきたそうです。このペペロミアアルギレイアは和名では葵に似て、縞模様が入ることから縞葵草とも呼ばれています。主に観賞用やインテリアとして室内で育てることが基本となると思いますが、もちろん屋外でも育てることはできます。ただし、もともと熱帯地域に生息する植物ということもあり、耐陰性が強いという特徴がある反面、日光にはあまり強くはありません。とはいえ、全く日の当たらない場所ではきれいには育たないので、季節によっての日当たりのバランスは考えてあげる必要があります。なので屋外に置く場合には日差しの強い直射日光は避けて、半日陰の場所に置くようにします。ただし気温が10度を下回るような環境はスイカペペを弱らせて、最悪の場合枯れてしまうので、冬場はもちろんですが、春の暖かい日でも特に夜間の温度が10度を下回る場合には必ず室内に入れてあげましょう。それとスイカペペは加湿を嫌いますので、屋外の場合には雨に当たらない場所に置くようにしましょう。そうすることで1年を通して育てることができます。植物全般に言えることですが、太陽光と水やりをしっかりと意識してあげることが長く楽しめるコツとなります。それでは植え替えをやっていきますが、その場合に鉢の中の土が十分に乾いている状態でやるようにしましょう。植え替えるタイミングとしては、鉢底を確認して根っこが出てきたら植え替えるタイミングとなります。ちなみに植え替えをせずにそのまま育てていくと、下に降りてきた根っこがやがて行き場を失って、土の周りをぐるぐると回っていくことで根詰まりを起こしてしまいます。そうなると根っこが十分に水や酸素を吸うことができなくなる根腐れにつながって枯れてしまう原因となってしまいます。なのでそうなる前に定期的な植え替えが必要となります。その場合には一回り大きい鉢などに植え替えてあげるのがいいでしょう。また植え替える時期としては、春から秋にかけての暖かい時期にやるようにします。冬など寒い時期は休眠期でもあるのと、単純に寒さには弱いので、寒い時期の植え替えは基本 NG となります。土も古い土から新しい土に入れ替えることで適切な養分を補ってあげる効果もありますので、
定期的に鉢底を確認して根っこが飛び出していたり、水を与えた時に水が染み込みづらくなった場合には植え替えてあげるのがいいと思います。それではやっていきます。まず鉢底石を入れてあげます。鉢の容量に対して2割程度入れてあげれば大丈夫です。理由としては底に敷き詰めることで水はけを良くする効果があります。水はけが悪いと土の中の水分が抜けにくく空気も通らないので根腐れの原因となります。特にスイカペペは過湿を嫌いますので水はけは良くしてあげましょう。次に培養土を入れていきます。手で少しずつほぐしながら入れてあげて、ある程度まで土を入れたら真ん中に植え穴を開けて、これで植え付ける準備ができました。苗を取り出す場合には根鉢を崩さないように優しく出してあげて、まずは根の状態を確認します。その時に根が白く底の方や周りに根がぐるぐるに巻いてなければ土を軽く落とす程度で植え付けていきます。また根が茶色く全体的に根がびっしりと巻いているようであれば土をある程度まで落としてあげて、長すぎる根や茶色く変色した根を3分の1程度までハサミでざっと切り落としてから植え付けてあげましょう。使用する土は野菜や花で使用する培養土を使っています。基本的にはそれで特に問題はないと思います。植え替え時は培養土に肥料が入っているのですぐに肥料を与えなくても大丈夫ですが、春から秋の成長期に合わせて年 1,2 回を目安に緩効性の肥料と、それでも足りないようであれば水やりの際に月に 1,2 回程度の液肥を一緒に施してあげましょう。また冬は休眠期なので肥料は特に必要はありません。また観葉植物、多肉植物専用の培養土を使用する場合でも定期的な追肥は必要となります。野菜用の培養土よりも観葉植物、多肉植物専用の土の方がより水の吐きやすい配合となっていますので、初心者の方にもおすすめです。はい、これで植え替えは完了となります。植え替え直後は新しい土と根っこを密着させるためにもたっぷりと水を与えます。そして植え替えた後しばらくは半日陰の場所に置いて、根が新しい土に活着するのを待ってから徐々に元の環境に戻してあげるのがいいでしょう。それでは次に剪定の方法をやっていきます。スイカペペは下の方から次々に新しい芽が生えてきますので、大きくなりすぎた葉っぱや混み合った葉っぱなどは剪定をしていきましょう。コツはズバリ中の方にも光が届くようなイメージでやることです。そうすることで小さな葉っぱにも光が当たるので新しい芽の成長も促進されるのと、風通しも良くなるので病害虫の予防にもつながります。全体的にバランスよく育てることを意識してあげましょう。
ということで、剪定を終えた様子がこちらとなります。そして剪定した時にカットした茎は刺し目または水刺しをすることで簡単に増やすことができます。その際に切り口は潰さないようによく切れるハサミなどで切断面を大きくすることで吸水が良くなり発根しやすくなります。ここまでできたらいよいよ土に移植をしていきます。使用する土ですが、肥料分が多いと雑菌が繁殖しやすく切り口が腐りやすくなるので、植え替え時に使用した培養土など肥料分の入った土ではなくて雑菌の心配の少ない種まき用の培土を使用するのがいいでしょう。はい、これであとは土を乾かさないように水を与えます。3週間程度すると発根してきますので、その間は半日陰の環境に置くようにします。発根して活着しある程度まで成長すれば、今度は育苗ポットなどに培養土を入れて植え替えて、最終的には鉢に植え替えていきましょう。それと水差しの場合はこのように瓶などに挿して室内の半日陰の環境で発根するのを待ちましょう。発根した後は挿し目の時と同様に育苗ポットなどに植え替えていきましょう。このように刺し目もしくは水差しをすることで上手に増やすことができます。また植え替えていく中で株が大きく成長した場合には、株を鉢から取り出してバランスよく半分や3等分などに分けてあげる株分けをすることでも増やすことができます。続いて水やりの方法についてなんですが、その前にこの剪定の際に使用した園芸バサミを紹介したいと思います。この園芸バサミは新潟県にある今年で創業118年を迎えた株式会社坂源さんのハンドクリエーションという園芸バサミとなります。花屋さんなどプロの方々も愛用されている園芸バサミで、デザインは見ての通りとてもおしゃれな上に軽くてしかも錆びにくいフッ素樹脂加工などと、加えて持ち手のハンドルの末端まで鉄を使用していることでとても丈夫な作りとなっている、まさに一品となっています。このくぼみに人差し指をかけることで力を入れやすくなる設計となっています。詳しい使用方法やお手入れの方法は坂源さんのホームページをご覧いただければと思います。最後に一番大切な水やりの方法ですが、初心者の方で枯らす原因として多いのが水の与えすぎとなります。スイカペペは多肉質の葉っぱの中に水分を多く溜め込んでいるので、土が十分に乾いてからたっぷりと水を与えるようにします。多少水やりを忘れたとしてもすぐに枯れたりはしないので、1週間から10日を目安に与えてあげるのがいいでしょう。また夏場の気温が高い時の水やりは逆に蒸れてしまう原因となりますので、加湿を嫌うスイカペペには特に注意が必要です。その場合は日中は避けて早朝もしくは日差しの弱まった夕方に与えるようにしましょう。それと冬場は気温が下がることで
成長も緩やかになって、根から吸収する水の量も通常よりも減ってくるので、より乾燥気味を意識した水やりを心がけましょう。冬場は逆に夕方や夜間に水やりをすると、寒さが苦手なスイカペペにはストレスとなるので、冬場の水やりは日の差す日中で、なおかつ与える水も常温で与えるのがいいでしょう。それともう一つ、植物にとって風は重要で、風通しのいい環境に置くことで光合成の働きの促進や蒸散といって人間でいう汗をかくような働きを促すので、室内の場合でもサーキュレーターなどで自然に近い形の風を送ったり、窓を開けたりして風を取り込むことも忘れないようにしましょう。そうやってちょっとした心配りをすることで、スイカペペはきっと元気な姿で気持ちに応えてくれるはずです。はい、ということで動画は以上となります。今後もこういった面白くて可愛い植物だったり、人気の植物を分かりやすく紹介していきたいと思います。この動画が良ければチャンネル登録と高評価をぜひよろしくお願いいたします。それではまた。